に出ることが全てではない。じれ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 どれがいいかな。プライズライフで私としては本望。エコモマイ。このチャンネルではフラのこと、ハワイのこと、福井県福井市にある私たちのスタジオのことなどを楽しくお伝えしています。ハワイの文化や精神について一人でも多くの方に興味を持っていただけると嬉しいです。国枝先生に聞いてみよアローハ国枝カ部屋の裏に堺フラスタジオ堺国枝です。う。画面外から娘のりかこです。今日もよろしくお願いします。今回は、今までいろいろなコンペに挑戦している国枝先生に、コンペに出る理由について教えていただこうと思います。まず一番重要なことは勝つためではない。ここが一番大事。なんかそうではなくて、自分たちのこうルーツのフラを皆さんに見ていただく機会っていう捉え方も一つあるし、その曲一曲選曲することですっごく掘り下げてその曲を知ることができるんですよ。そしてその踊りの背景だとかそういうことをみんなでね、グループで出る時なんかみんなで考えて、すごく一丸となってそこに挑んでいく。出るまでの過程がすごく私は大切だなというふうに思ってるんですよね。そうですよね、なんかこうファクトシートを書くとか、そういうところからですよね。選曲からいろいろ始まってるって言いますもんね。そうで選曲をじれじれどれがいいかなってなんか考えてる時間も楽しいし、もちろん振りを考えてる時間も楽しいし、みんながどんな笑顔で踊ってくれるかなって一生考えてる時間も楽しいし、その過程を私はすごく大事にしていて、そしてもちろんみんながありったけの笑顔でそのステージ踊ってくれたらもう私としては本望で、もうそこに勝ち負けの何かは何もなくって、ただ感謝して踊ってもらったらいいなっていうふうにいつも思うんですよね。で、私もコンペに出させてもらうにはいっぱいの感謝を、もちろんメンバーにも踊ってくれる仲間にもそうだし、教えてくださる先生クムたちにもそうだし、いろんなことをね残してくれたハワイアンたちにも、今私たちがこうやって踊れることがねすごく感謝につながるので、その感謝をぐっと感じられるなんかコンペってすごい素晴らしいなと思うんですよ。そしてね、コンペに出るたびに仲間たちのこうなんかレベルがねグッと上がるんですよね。その精神的な部分もすごいグッと上がるんですよ。持ち上がるのですごくコンペにチャレンジするとか、それだけで私たちはたくさんのこうプレゼントをいただけてるっていう感じがしますね。なんか私が思うのは、コンペで優勝するとかそういうことをゴールにしてると、ちょっと辻褄が合わなくなってくるのかなっていうふうに思う時があって、何を目標にするといいかなっていう。コンペ挑むのに、もうそこで自分のベストを出し尽くすフラが踊れるかどうかですよね。そうですよね。でそこに悔いないフラを踊って見てる側も楽しんで、踊ってる側も楽しんで、ジャッジしてくださる先生たちも楽しんでくださったらそれが一番いいなというふうに思いますけど、どうですか？そうですね、一応コンペに出させてもらったこともあるんですけど、その時はソロで出て何も賞がもらえなかったことがすごく申し訳ないって思ったんですよ。こんなにいっぱい応援してくれてる人がいっぱいいて、と思ってちょっとショックだった部分もあったんですけど、この前ゆめちゃんのコンペを見た時に、もうこの瞬間この子のベストの踊りを見えただけですごい幸せだったなと思って、これでいいんだってすごい思ったなと思います。で多分みんなそうだと思う、そういうところにチャレンジしている先生たちってみんなおまけで優勝とかが出てくる、そうかもしれないけれどすごいことだと思いますけど、私たちはそこには重きは置いてなくって、そこに出ていく過程とかその子がどんどんこう女性としても人間としても成長していく過程を見れるっていうのがすごく一番いいことだなっていうふうに感じています。
私もそう思いますコンペで優勝することを目標にするんではなくて、なんかね優勝しちゃったりね、なんかどう言っていいのかわかんないけど、コンペにね出た後燃え尽きちゃう人たちって結構いるんですよね。だからそこをコンペに出ることとかもう踊ること、もうそこで一生懸命踊ることだけに焦点を合わせてるとどうしてもそういう風になっちゃうのかもしれないですよね。でもずーっと続いていくフラの人生、フライズライフでずっと続いていくフラの人生の中のちょっとのエッセンスとして捉えるとすごくいいなと思って、そしてそのチャレンジをしたことでその次のフラがまた素晴らしくなっていくっていう風に明るい方に目を向けていくと、もうずっとフラは楽しめるんじゃないかなと思います。言いたかったことがもう一つあった。コンペに出ることも素晴らしいけど、出なくてもフラを続けているっていうことは素晴らしいこと、そのコンペに出ることが全てではない、チャレンジ出させていただけてる私たちはすごく幸せです。でも出れなくてもフラを続けていること自体が素晴らしい、私はそう思っているので、フラはこう長い時間、子供から大人、おばあちゃんになっても踊れるっていうのが魅力やと思うので、もうね、かなさんのそのフラには私たちはとても追いつけないぐらい深みを感じる。もう本当にそれは思うから、そこまでこう自分が元気でね踊り続けられるようにしていきたいなっていうのも私の目標です。それじゃあ今日はこの辺でなんかうまく言えたのかな。言えてると思います最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録ポチッ、グッドボタンポチッ、どうぞよろしくお願いします。またお会いしましょう。アフイホー。なんかもうなんか思いのありったけど、なんか変な表現があったら切って。